働く世代の皆さん知ってましたか？今世界が注目する Web3.0 の進化で、異なるブロックチェーン同士をつなぐ技術が現れました。それがポルカドット、通称ドット。時価総額も常に上位技術者の間では常識に。この仕組みはインターネットの初期に似た分断をつなぐ革命です。異なる通貨やアプリが安全かつ高速に連携可能に。例えるならブロックチェーンの橋 D ドットがかけるその橋が、将来私たちの暮らしの裏側を支えるインフラになるかもしれません。すでにマイクロソフトや BMW など世界的企業も注目中。まだ早いと思った方ほど今が知るチャンスです。5年後のデジタル社会、あなたは準備できてますか？詳しくは概要欄から一緒に学んでいきましょう。